どうも、ゆうちゃんねるのゆうです。本日は初音ミクの2種類ですね、フィギュア。こちら出ましたんで、アラビアンバージョンとラプンツェルバージョン。こちらの方をゲットしていきたいと思います。それで、やっていきます。よろしく頼むぞ。はい、そしたらですね、初音ミクのアラビアンバージョン。こちらの方をやっていきたいと思います。すごいクオリティ良さそうですね、これ。そしたら真ん中両爪で先にやっていきたいと思います。まあ、どんな動きするかやね、まず一気に。おー、いい形になるね。そうしたらどうしようかな、次。次、奥、両爪でちょっと上げる感じでやっていこうかな。これで、まあ、どう動くかですね。いい感じにちょっと入ってほしいですけど。お、深くなったけど、これ動くか。まあ、ただ、言う方法ないんやで、まあ、動くと思うけど。そしたら、奥、左爪でちょっと回してみますか。これで後ろ回ってくれると嬉しいんですけども、ほい、おお、まあまあまあ、形になったら、まあこれ完全に立ちはめていけそうな感じですね。そしたら左爪で回していきましょう。これでどこまで回ってくれるかやな。おおおお、マジか、全部一気に回ったな。よかったよかった。そしたらですね、初音ミクのアラビアンバージョン、こちらの方ゲットでございます。そしたら次いきます。はい、そしたらですね、次ラプンツェルね、こちらの方やっていきたいと思います。そしたらですね、まず真ん中両爪でちょっとやっていきたいと思いますね。まあ、さっきと違うのは、まあ正方形か長方形かみたいな感じですね。ちょっと長めなんで難しい、ちょっと難しいかなと思うんですけど、はいはいはい、ちょっと上がるだけですね。そうしたら右爪をグレ、ちょっと動きをつけていこうかな。おお、いいですね、いい動きしますね。そしたらですね、まあ、次も同じ感じでやっていきますね。おー、いいんじゃね、いいんじゃね、これは。そしたらですね、次手前を上げて奥へできるかどうか、スライドさせたい。奥へ行けよ。あー、こっちではなかったのか。そしたら次ですね、左寄りで奥行こうか、横にしていこうかな。これで横にできるか。おっと、これはいい形やな。これリーチじゃねえ、ちょっと。そしたら手前スライドでちょっと弾いててくれ。スライドでいくよ。さあ、取れるじゃん。よし、あっ、ああでもいい形ですね。あかんわけじゃないんですけど、まあ、これ次ね、手前上げたら、まあ感じ的にはいけそうなんで、右寄りで上げたらいけるんじゃない？いけよ。おーっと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 、いけると思ったな、感じに。そうしたらもう一回ですね、両爪、もう一回ではないですけど、両爪上げていきます。これでさすがにいけるでしょう。よし、よっしゃ、オッケーですね。まあ理想的ですね、ここに関しては。そしたらですね、初音ミクラプンツェルバージョン、こちらの方ゲットです。はい、そしたらですね、本日は初音ミクのアラビアンバージョン、こちらの方とラプンツェル、こちらのねフィギュアゲットしましたので、うちに帰って開封の方をしていきたいと思います。すごくね、クオリティ良さそうなんで開けていきたいと思います。よろしく頼むぞ。はい、うちに帰ってきました。そしたらですね、初音ミクのアラビアンバージョンのフィギュア。めっちゃ可愛いですね、これ。いいですね。で、もう一つが、ラプンツェルバージョンですね。こちらの方を開封の方していきたいと思います。それでは、開けていきます。はい、上の方を開けていきました。
いやー、感じでね、入っておりますね。まあ、いつものね、感じなのかなと思いますね。そしたらですね、こちらのフィギュア出していきたいと思います。そしたらやっていきます。はい、中身出していきました。いやー、袋越し見るだけでも、かなりめちゃくちゃ可愛いですよね。で、今回ですね、このフィギュア、アラビアンバージョン、こちらの方解説ついてるんで、こちらの方見ながら取り付けていきます。はい、組み立ての方完了しました。いやいやいや、このフィギュア2体、めちゃくちゃクオリティ良くないですか、これ。すごいいいですよね。アラビアンバージョンですね、こちら。いや、めっちゃ可愛いんで、ちょっとめちゃくちゃ可愛いっすやん。で、ラプンツェルですね。こちらのバージョンですね。いや、めっちゃ可愛いですね。そしたらですね、本日の動画、これで終了したいと思います。少しでもよかったらチャンネル登録、高評価、通知よろしくお願いします。